百日咳ってなーに？夏の夜、みこちゃんが花火をしていると、ある音に気がつきました。どうしたの、みこちゃん？ママ、隣のお家から咳が聞こえるよ。そうね、ここちゃんの咳かな。かわいそうに。昨日の夜、ココちゃんの咳が聞こえたよ。みこちゃんのところまで聞こえたのね。あら、起きた。これから病院に行くの。そうなんだ。ココちゃん頑張って。ありがとう。それじゃあね。もぐもぐもぐ。ココちゃんどうだった？お医者さんが百日咳かもしれないねって。百日咳？咳がなかなか治らない風邪みたい。うつったら大変だからもう行くね。ココちゃん大丈夫かな？ココちゃんまた咳してる。お昼はこんなに咳してなかったのに。みこちゃん、こんな夜遅くに何してるの？ココちゃんがすごい咳。私心配で。それじゃあ体に詳しいナビゲッチューに私たちにできることはないか教えてもらおう。出てきてナビゲッチュー。はーい。今日はどうしただちゅか？ココちゃんがひどい咳なの。こんなに辛そうな咳、かわいそう。なんとかしてあげたい。それじゃあココちゃんの体の中に行ってみるだちゅ。ナビゲッチュー。ここはココちゃんの喉だっちゅ。あそこにいるのが百日咳のばい菌だっちゅ。何か出してる。毒素っていう悪いものを出してるだっちゅ。この毒素のせいで喉がムズムズしやすくなってちょっとしたことでもケホケホってなっちゃうだっちゅ。でもココちゃん、お昼はあまり咳してなかったよ。夜の方が咳が出やすいだっちゅ。どうして？お昼はみんなたくさん遊んでたくさん息をするから空気の通り道が広がってるだっちゅ。でも夜はお休みの時間、体がリラックスして空気の道がちょっぴり狭くなるだっちゅ。その分ムズムズに気づきやすくなって咳が出やすくなるだっちゅ。今は夜だからあんなに咳をしてたのね。あなたたちが出す毒素のせいでココちゃんは咳で苦しんでいるのよ。許さない。待ちなさい。みこちゃん、戦っても意味がないだっちゅ。なんで？やっつけないと治らないんでしょ？もうお薬がやっつけ始めてるだっちゅ。それならもう安心だね。そうでもないだっちゅ。ばい菌が残していった毒素のせいでしばらくは喉がムズムズ、咳が続くかもしれないだっちゅ。ばい菌がいなくなっても辛いのね。だっちゅ。百日咳っていう名前の通り、長いと100日くらい咳が続くこともあるだっちゅ。そんなに長く咳で辛いなんて、かわいそうね。私にできることはないの？ココちゃんが元気になる日をゆっくり待ってあげることだっちゅ。ココちゃん頑張ってるね。ココちゃん、私待ってるから、また一緒に遊ぼうね。